何今日は、うん、今日病んでたの。俺病んでるかなって言ってるんだけど。病んでねえよ。病んでねえ。怪しい。病んでねえ。何も病んでないから。俺ね結構勘が鋭くて昔から。俺結構怪しいなと思って。なんかこのタイミングで言ってくるの怪しいなと思ってたのよ俺。なんかあるなら発散してください。配信で言える話なら。いやそれだったら裏で連絡するわ。いや分からない。マジで病んでたら裏で連絡する。あえて言ってるかもしれない。あえて言ってるかもしれない。何か俺に掘り起こしてほしいのかもしれない。いや違う、ただ単純にねどう受け取ってもらってもいいけど、リゼルさんと久しぶりに DB やりたかっただけですよ。なるほど。そうか。はい、はい、久しぶりにね。いやマジでかなり長いことやってないじゃんって。まあ、ね、配信であれ忙しいだろうし、うん、俺と奈々さん不仲説が出てたからね。だなんて言われてんの。うん、なんか奈々さんとコラボしない理由は喧嘩してなんか仲が悪くなったけど表じゃ言えないから二人とも距離取ってるって言われてたらしい。あ、そうなんだ。あってな、憶測で話されて、もう本当に理由一つしかないんだよ。強すぎるでしょ二人でやったら。あーそっちか、うん、っていうかやりにくいよね。っていうかね、そもそもね俺があんまりやらないからな一緒に。まあそれもあるね、うん、だし俺も誘われなきゃやらないしね基本的に、うん、そうそうそう。なんか今までリゼルとかとやってたのもなんか流れだったり、リゼルから声かけたりが多かったから。あーそうそうそう、近くとかですよ。あるじゃんね、うん、そういう時期が。不仲説面白い。あ、不仲説。俺 DM 来たしこのことで。なんて。え、だから奈々さんと DVD やる前に喧嘩したんですかって風の噂で聞いたんですけど。誰や噂立てるの。なんだよ風の噂。なんだ俺のモノマネこすってんのにな。最新で。そうだよ。喧嘩してるわけないだろ。やばいよ。なんかあれなんだね、一緒になんかゲームやりましょうみたいなのもう過ぎたんよな。わかる。なんかコラボしましょうみたいな感じじゃないじゃんもう。ああそうだね。そうなんだよもうね、うん、もうあれなんだよ。わかる。もうなんかそんな感じじゃないよな。なんかこうビジネス、そうそうそう、なんかビジネスって言ったらちょっとあれだけど、なんか壁がないからさ、もういい意味で。え、それさ逆にちょっと恥ずかしいよね言うの。逆にちょっと恥ずかしくない言うの。今日一緒にやろうっていうのちょっと恥ずかしくない逆に。そうだね。